今回はですね、まあ、日本一、もう解説者日本一と言っても過言ではないぐらい、うん、今解説とあとまあサッカー部の監督とい もう非常にハードな一日を送られているということで、はい、その林亮平さんに密着させていただきたいと思います。はい、よっしゃ、おはようございます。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 もうおなじみおなじみかなり出ていただいて、スタジオ中チャンネル分析官ともあります。はい、まあ、本当に日本一の解説者でも言っても過言ではないぐらい、本当にいろんな今サッカーシーンで解説をされてる、はい、あとはまあ東京大学運動会悪しき集球部で、はい、監督をされてるので、本当にハードです。今日ハードですね、はい、なのでここからは翔くんに、はいはい、実際どういうことをされているのか、準備の段階でどのくらい時間を使っているのか、うん、あと他の解説者とかも参考しているかとか、ああ、はい、まあ、うん、当初の苦労とかもちょっと聞きたいので、ああ、はい、まあ、その今日の指揮姿から、はいはい、密着させてもらいたいと思いますので、はい、翔くん頑張って僕はここで離れます。はい、はい、じゃあよろしくお願いします。はい、お願いします。22分半ぐらいで上田と長田が変わる予定でいます。まあ一応ね、予定なので、まあ、イメージとしてもいや、ビルドアップのところはもういつも言ってる通りね、2に対して3でしっかり運ぶっていうところと、まあ結構相手はもう全然もう何も考えずにどんどん前からかこうどんどんプレスかけてくると思うので、それに対して自分たちは、まあ、1列超えていくっていうイメージはあるんだけど、じゃあ中盤のところ、まあ、今日長田も入って、私入ってるので長田のと古川のところはとにかく顔を出してサポートしてあげることによってここの2ボランチが食いつくと思うので、その時にやっぱりここのシャドウであったり、まあ、ここのセンターバックが前に出てきてるならこの須山のスピードを生かすためにここの背後っていう、まあ、ひっくり返す作業っていうのはまあ、練習試合だからもちろんビルドアップこだわってやりましょう、ミスしても OK でしょう、もちろんその考え方も一理あると思うけど、やられちゃいけないことをこの練習試合でもやっていたら多分次の週のリーグ戦でも出てしまうと思うので、立ち上がりのとこは別にやることは変えないよ。やっぱり相手を見て、相手がじゃあ前から来てんならそれをひっくり返す作業っていうのはやっぱ自分たちには必要になってくるので、シンプルにやっぱ背後へのボールを入れる、それに対してやっぱボールを入れるだけじゃなくてそれに対してアクション、ランニングっていうのはすごく必要になってくると思うので、立ち上がりじゃあ相手がどういう風に出てくるかっていうのを、見ながらプレーするっていうのはすごく大事になってくると思います。俺がすごい求めてるのはやっぱりゴール前での局面ね、課題としてはゴールを奪えてないと、ボールをいくら保持してもゴール前で勝負できないとか、シュート打たなかったらサッカーの本質とは全くずれるところなので、やっぱりここのゴール前の局面を今日はとにかく増やしていく、ボールを保持することももちろん大事なんだけど、特に攻撃のボックス内でどれだけ自分たちがチャンスを作り出せるか、それを決めきれるか、そこにすごくこだわってほしいかなと思います。まあ、その中で中の3人のシャドウの関係性であったり、ウイングバックの幅を使ったところから突破して、それに対して、逆のウイングバックまで入ってくる、ここのボックス内で人を増やす、ボランチも入っていくっていうのはすごく大事な作業になってくるかな。自分のやっぱ強みをトレーニングマッチのところで出してほしいなと思います。で、自分が今何ができて何ができないのかっていうのは今日の練習試合のところでは試せるところだと思うので、目的を持ってゲームをしましょうっていうところね、一人一人が、じゃあ今日自分は何をしたい、じゃあ点を決めたい、守備で1対1絶対負けない、セカンドボール拾う、役割はねポジションによって違うと思うので、その役割、自分が今日したいことっていうのをイメージしてしっかりゲームに入っていくっていうことと、あとはなりがちなのはやっぱ緩いゲーム全く意味持たないからね、だからもう来週ゲームだよ、自分たちが、また相手がすごい強い相手と戦う、じゃあ今日の練習ゲームでただなんとなくプレーして45分終わっちゃいました、もったいないからね、だから自分がやるべきことをしっかり明確にしてチームとしても、試合に勝つっていうところを目標にみんなでアグレッシブに戦っていきましょう。 OK! じゃあゴー！じゃあゴー！今ミーティング終わったということで、はい、ここからは今日は練習試合、はい、課題との練習試合が45分、2本ですね、うん、はい、これから練習試合です。練習試合でも相手のことの分析はされてたと思うんですけど、うん、はいはい、ああいうのはやっぱり
毎回ですね、毎回もうああいうボード使って、うん、まあ、自分たちのまずプレー原則とかメカニズムやりたいことっていうのはありながら、相手がどういうふうにプレッシャーをかけてくるかとか、まあ、守備の時にどういうふうに守ってくるかっていうのを理解した上でどういうふうに戦うかっていうゲームプランをいつもボードで話してます、うん、はい、分析は基本的にはテクニカルがまあ20人ぐらいいるんで、相手の分析をしてもらってこういうふうに戦い方してきますよっていう資料をくれて、それを見ながらまあ火曜日ぐらいにいつもミーティングして、今週はじゃあどういう戦い方しようかっていう話をした上で練習のプランを考えてます。今東京大学足球球部就任3年目、就任3年目ですねということだったんですけど、はい、そこへの経緯というか、経緯というのは現役引退してから、まあ、現役引退するして、で、まあ、次の年にも東京大学運動会主導監督になったんですけど、まあ、学生ですね、学生からオファーがあって、あ、学生が強化部みたいなのを担当してるんで、はい、そこで学生から連絡来て監督としてどうですかみたいな話をいただいて監督になりましたね、うん、引退した時は本当に何をやるか決まってなくて、サッカー界に関わりたいなと思ってたんで、まあ、そんな中でいきなり話をもらったのでびっくりはしましたけど、いやすごい光栄なことですし、監督ね、まさか大学の監督、さらに東京大学、はい、まさか赤門をくぐるとは思わなかったです。確かに、はい、すごい嬉しかったです。サッカーでやっぱりこうプレーするときに、やっぱりなんかみんなこう点決められたら落ち込んじゃったりとか、やっぱアスリートとしてやっぱりそこまで育っててないから、やっぱりそこのなんかこう頭の部分のメンタル面の持ち方とかはやっぱりまた違うんだよね、アスリートで育ってきた選手たちと、はい、まあ、勉強で一人で向き合ってやってきてるその強さはあるんだけど、それがじゃあピッチ内に入るとまた、ね、スポーツは違うから、うん、そこの違いをすごいこう修正していくのは1年目とかすごく大変でしたね。まあ、今3年目なんで、だいぶこう自分もやり方、選手たちの関わり方とかもすごく分かってきたし、はい、どういうふうに言えば選手たちがプレーするかとかいうのも理解してきたので、そこはこううまくバランス持ってやれてますね。自分もやっぱプロで育ててそういう勝負の世界にいたから、新人年でやっぱり大事な部分ってもっといっぱいあるから、うん、そこの部分を伝えながらより戦術の部分に入っていくって形になりますね、うん、しっかりツーボランチで顔を出し続けるっていうところと、まあ、ウィングバックに入った時のしっかりサポート、あとは攻撃に出た時にゴール前にボックス内に1枚は必ず入っていいから、古川が入ってくならお前は必ず残らない、基本的には 4-4-2 で2ボランチとか1人古川が出てったならお前は必ず真ん中に、2人とも一緒に出てこの中盤の真ん中開けるとカウンター食らっちゃうから、基本的には真ん中1枚残ってるってこと、古川のこの連動に対して一緒についていく感じ。今からゲーム始まるけど、立ち上がりのところからねしっかりゲームに入る、まあこの暑さもあると思うし、まあ、その中で頭がボケてたらやっぱり入り悪くなるから、ね、だからそこはまあ社中心にしっかりコミュニケーション取りながら喋りながらゲームに入るっていうところと、立ち上がりからやっぱアグレッシブに行こうよ、基本的には45分だからね、だから立ち上がりのところがしっかり入るっていうところと、あとはとにかくゴール方向に進もう、自分たち後ろだけで繋いでても全く怖さ出ないので、まずはどんどん前に、前を選択肢として、無理ならじゃあ横、無理なら後ろっていうところね、前をまずは優先順位として高く持っていく、でゴール前でとにかくゴールを決めるってところを執着してやってみましょう。 OK! 勝ちに行くぞ。終了。はい、出てく中、はい、あ、切り替え切り替え、ゆっくりしないよ。奪ったボールゆっくりすんなよ。はい、帰んなよ、あれこと。はい、前。はい、ライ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 。重いよ、後ろ。はい、ゴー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 。はい。個人のところね。自分でアピールして試合に出たいならここでやっぱりチャンス掴まないと。俺はしっかり見てるし、ここまでの評価が次のゲームにつながっていくと思うので、しっかり自分でアピール、まずは戦うとことか、そういう姿勢の部分がすごく大事、そこからクオリティの部分ね、そこを順番間違いなくやっていきましょう。 OK! はい、はい、よっしゃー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 、
ては緩いゲームだったかなっていうのが感想としてあります。まあ、特に、トップセカンドともに 4-4-2 の時の2トップのやっぱり守備、高い位置からの守備が全く制限がかかってないので全然もうそれで運ばれちゃってゴール前まで行かれるっていうシーンがあったので、まあ、2トップの守備のとこは特にもっとやっていかないといけないし、まあ、高い位置で奪えた時のやっぱりクオリティで精度っていうのは低いので結局ゴール前で高い位置プレス行って奪ったのに自分たちがカウンターを食らってる状況トップも最後あったしね、やっぱ奪った後にゴール前まで行けないと結局ハイプレスしてる意味って何なのと、高い位置相手の低い位置でボールを奪ってゴール前まで行けるっていうのは利点なのに、それなのにゴール前まで行けてない、じゃあそれはやっぱり個のクオリティはやっぱり向上させていかないと、そこに目を向けていかないと結局戦術戦術じゃ絶対試合一部では勝てない、やっぱり一人一人がやっぱり日頃のトレーニングから成長していくっていうことはすごく大事だと思うので、まあ、明日はしっかりゆっくり休んで明後日からまたいいトレーニングできるように頑張っていきましょう。以上です。お疲れ様です。お疲れ様です。今試合が終わったということで終わりました。どうでしたか試合の面に関しては。まあ試合に勝てたことはすごい収穫なんですけど、まあちょっとぬるいゲームになってしまったので来週からまたあるんで頑張りたいと思います。めちゃめちゃいい体しますね。そうです、バキバキなんで下平さんには負けません週2で2年間今ずっと筋トレしてるんです。あ、そうなんですね。はい、監督がやっぱりキャッシャーダメだと思うんで、学生たちに負けないように頑張ります。一番いい体してるんですか選手よりも。あ、当たり前じゃないですか健一より全然ごつくなってるんですよあ、本当ですか。はい、ここからは、はい、ここからは、今から、浜松町に移動して、はい、で食事をとって、一度仮眠を取り、朝2時起きです深夜2時に起きて、ネーションズリーグ決勝、うん、クロアチア対スペインの解説をします。2時15分入りで3時45分から解説して、うん、大体6時ぐらいまでして、うん、6時でまたホテル戻って、それだけで終わりません、今回は。あれ仮眠を取って、次はスポ TV で11時から、11時集合。昼、はい、はい。その後解説になります。クラシックマッチ。頑張りますで練習、じゃあお疲れ様です。お疲れ様です、まあ。キャプテンの方に来ていただいたんですけど、まあ、今回林監督の、密着ということで、させてもらってるんですけど、はい、ピッチ内外の、あの印象を聞きたいんですけど、まずピッチ内のところでどういう監督なのかっていうのをお聞きしたいです。はい、まあ、すごい真面目な方だなという、監督業っていうところで真摯に向き合ってらっしゃる方だなとは、すごい思ってます。まあ、その解説で忙しい中でも、まあ、その自分たちのことに対して、まあ、練習メニューを組むのもそうだし、その試合中に改善してくれたり、まあ、コーチングの部分だったり、そういうところは真面目にやられてる方だなとすごい思います。グラウンド離れたピッチ外のところではどういう方なのかなって、まあ、同じで真面目なんですけどそうなんですね。はい、なんかやっぱ解説業すごい忙しいと思うんですけど、うん、ちゃんと時間作ってきてくれますし、うん、筋トレもしてますしって感じかなと思います。今後も応援しますので頑張ってください。お疲れ様です。お疲れ様ですちょっとびっくりしたところなんですけど、はい、しっかり電車移動なんですね。当たり前じゃないですかそう、初心をね忘れちゃいけないです。はい、タクシーなんて使ってないですかでもね、最近電車乗ると、はい、さっきもあの練習あのここ来るときに、はい、そこで東大の前で、うん、林さんですかみたいな声かけられて、よくプレミアリーグの解説見てます最近はありがたいことに。選手時代よりも声かけること多いですか。はい、本当にそう、自分たちのその地域のチームとかの人に声かけられるけど、はい、今やっぱそのアベマとかで無料でね解説とかしてたりとか、うんうん、やっぱりそのスポーティービーとかダゾーンで解説してるから、この前も買い物してたら、はい、声で林良平さんって分かったんですけどすごいありがたいことですね。うんうん、そういう方たちにはすごいフランクに接して、うんうん、いつも写真とかも撮ってるし、そうなんです、はい、声かけてくれることありがたいことなんで、シャイな人は、はい、なかなか声かけてこなくて、うん、逆にめっちゃジロジロ見られるだったら声かけてくれた方が、うん、こんにちはみたいな感じで、うん、接することができるので、うんうんうん、気づいたときはぜひ来て。はい、移動中なんですけど。はい。それ携帯は何を見られてる？携帯はもう普段からもうサッカーの J2、J3、J1、うわ、すべて追っかけてます。あ、もう海外だけじゃなくて。海外だけじゃないです。すべてです。はい。昨日ユーロ予選やってて、これ出てデータ出て出場選手、あ、ハーランド出てるの、はい、セルロート出てるの、腕ゴール出てるなみたいなのを。
見ながら、例えば知らない選手がいたらそれを調べたりとか、はい、まあでも今はもうほぼ知らない選手はいないんですよね。そんな感じでずっと常にサッカー見てます。やっぱ逆に見てない時あります？いや、ほぼないです。ほぼサッカーです。ですよね。フットボール大好きです。いやすごい。お疲れ様です。お疲れ様です。ちょっと夜ご飯を食べて、はい、はい、2人で夜ご飯食べて、ね、はい、ありがとうございました。ホテルにチェックインということで、はい、この後流れ的な感じで言うとシャワーとか浴びて J リーグダゾーンのプレビューショーの、レギュラーもやってるので、はい、木曜日に収録があるんですけど、月曜日ぐらいにその次はカシャレイソル担当なんですけど、はい、カシャレイソルのその試合を見てまとめて、うん、このシーンを取り上げてくださいとか、うん、いろいろその資料を作んないといけないので、はい、この後レイソルの試合を何試合も見て、はい、寝るわけじゃないですね。、うん、簡単には寝ないですよ。それを少しこうイメージ作りをして解説があるので、はい、そこまで寝ます。はい、このちっちゃいバッグ、はい、これは愛用のバッグですね、はい、僕が、はい、解説のお泊まりの時に使うバッグなんですけど、はい、まあこの中には仕事用具がたくさん入ってまして、はい、まあパソコンですよね、はい、あの試合を見るんでパソコンであったり、うん、あと戦術ボードですね。これをいつも解説の時に持って、うん、解説する時に相手のシステムと相手のシステム、まあ2つのシステムをやって、まあどこが空いてくるかみたいなのを最初にイメージ作りしてから試合に入るようにしてます。で、試合の中でもこういう動きしてたらそこをちょっと動かして、あ、ここのスペース空いてきたなとか、そういうのをまあ解説しながら、まあ、ちょっと見る。あ、それ映ってないくてもやってるって感じですか？そうそうそう、もちろんもちろん。画面で試合見ながらこっち動かして、はい、まあここに選手がいるんだな、こうだなっていうのをイメージしながら、はいはい、いつもボードを置いてやってますね。ここら辺のフットボリスタとか、はい、こういうのはもう本も押さえてますね。アップデートしないとね。インプットとアウトプットのとこですね。あとはまあ洋服ですね。シンプルに洋服が入ってて、はい、まああと僕がそうこの手帳に解説する前に必ずもう 2,3 試合は両チームとも見て、まあ、イメージ作りをしとかないといけない、うん、こういう選手がこういうプレーをして、うん、まあ、こういうシステムを使って攻撃の時守備の時っていうところもイメージ作りしといて、解説の時に、はい、言語化のこれを僕はいつもこういう、やはり言葉をこう簡潔に話すことによって視聴者にも伝わりやすいと思うので、はい、うん、まあ、ボールを持ってるとかじゃなくてボールを保持って言った方が多分伝わりやすいと思うし、うん、ボールを持ってない時っていうよりボール非保持であったりとか、パスを出すもありなんですけど、パスを配給するとか、うん、供給するとか、言い回しが違うだけで伝わりやすさっていうのが変わってくるし、まあ、視聴者にすごい分かりやすく伝えることがすごく仕事だと思うので、うん、この言語化集をこのボードとあとスタメン表みたいなのがあるので、その横にこれを全部毎回置いて、はい、頭に入れとくことによって、うん、その一瞬のスピードでどんどん言葉を喋っていかないといけないので、うん、そこの頭の整理のとこ含めて毎回やってます。解説するにおいて、うん、そのチームの試合とかって、はい、具体的にどんぐらい見たりするもんなんですかね。ここまで解説してるともうほぼ全試合見てると言っても過言ではないですけど、まあ基本的に3試合ずつぐらいは、うん、1年間ずっと基本的にはその追ってるんで流れは分かってますね、うん、はい、自分が解説する中で大事にしてるのはそのチームのこうサポーターなんじゃないかなと思われるぐらいそのサッカーを見とく知識量、サポーターと同じ知識量を身につけとくっていうのはすごく大事かなと。リバプールとかアーセナルとかだと、うん、そのチームをずっとシティとか追ってるわけで、はい、ずっと見てるわけじゃないですか、はい、で解説で入った時にじゃあこの人見てないなっていうのは多分一瞬でバレちゃうと思うんで、うん、俺はもうそれは絶対したくない、うん、その人たちと同じぐらいでももうそれ以上に知識がある、細かいとこも含めてインスタ含めてチェックしてる。はいはい、他の解説者の方の、はい、放送だったりっていうのは見たりするもんなんですか？全然見ますよ。あの、うん、その試合でスポティービーとかダゾーンとかアベーマとかで、うんうん、前の試合とかを見るときにそのまま解説流して勉強になってるシーンもたくさんありますし、うんうん、聞きながらやってますね、うんうん、
まあまだ序盤の序盤の密着だと思うんですけど、はいはい、序盤ですよ、ね、こっからですよまだ全然終わってなかったです、はい、一日明日オフなんですけどね、一応。あ、そうなんですね。大学、東京大学の練習は月曜日オフなんで、はい、オフなんですけど、オフではないですね、もうほぼこの後も密着させていただくんで、寝坊しないように、はい、ありがとうございます、頑張ります。お願いします。お願いします。はい、これからマリノスと、はい、カシアを見て、はい、分析していきます。頑張ってください。おはようございます。おはようございます。現在2時、はい、過ぎということです。そうですね、はい、いつも基本的には試合キックオフの解説は1時間前入りなんで、はい、今日であれば3時45分だと2時45分入りなんですけど、はい、今日はウェファーネーションズリーグ決勝ということで、はい、1時間半前入りとなっています。はい、いつもよりも早く、はい、いつもより早いので、解説の時はホテルに大体前日泊まるんで、はい、まあ、起きんのももちろんお母さんが起こしてるわけではなくそうですよね、まあ、どんな方とかスポティービーの方が起こしてくれるわけではないので、そうですね、自分で起きないといけないのでヒヤヒヤしながら、はい、パッと起きれるんですけど、あ、そこ強いんですね、結構。でもやっぱ朝なんで、はい、頭の回転が遅くなってはダメなので、まあ、あ、確かにそうです、ね、すぐちょっと切り替えて、まあ、約1時間あるのでそこで頭の整理をして、はいはい、これから解説に臨みたいと思います。行ってきます。頑張ります。またね。はい、はい、お疲れ様です。はい、延長まで行っちゃったんで、はい、120分 PK まで、はい、で実況の桑原さん、お疲れ様でした。ありがとうございます。林さんのせいで120分になりました。オランダクロアチアもね120分だったし、はい、大変でしたよ。明るくなってるもん。いや、本当ですよ、ね、東京タワーも見えるようになってきて、7時ですかもう、はい、ショーだって寝てたもんな。後半は寝させてもらいました。いやいや、だってこれ延長入ってなかったら遅刻してたん、はい、あ、いや、ちゃんと起きましたよ。起きた、はい、言ってることを確認して寝させてもらいました。僕は今日、この後収録がない週なんで、はい、休みました頑張ってください。お疲れ様でした。普通であれば大体2時間ぐらいで、はい、まあ、3時45からなんで6時ぐらいには終わるはずだったんですけど、そうですね、まさかの延長戦PK まで行ってしまったんで、残業の残業ということで7時です、ただ今。そうですね、はい、カップ戦ならではですもんね、この延長も。カップ戦あるあるで解説しながら、うわ、こりゃ延長行くなと延長行ったらもう15分2本の30分確定なんで、はい、PK まで行ってしまったんで、いやちょっと、まあ、よく頑張りましたね。はい、次は11時入りなんで、はい、まあ、準備も含めて10時ぐらいには起きないといけないんで、そうですね、ここからの3時間の睡眠いかに回復するか、この3時間にどんだけ質のいい睡眠を取れるかが勝負になってくるんで、はい、頑張りましょう。頑張りましょう。お疲れ様でした。お疲れ様でした。おはようございます。おはようございます。現在が10時半、はい、ということで、寝たのか寝てないのかよくわからないですけど、一日がわけわかんなくなってますけど、一応昼ですもんね、はい、今昼です、ね、天気のいいということで、3時間弱少し寝れて、はい、今からスポーティービーに向かいます。はい、一応この密着の最後のお仕事ということで、はい、濃い密着になりましたね本当に。延長に入って PK まで行ったので、はい、こちらはちょっと長くて苦しかったですけど、はい、そう、取れ高は高くなりました、はい、かなりありました、思ってましたね、はい、軽く今からご飯食べて、はい、11時にスポーティービー入って、まあ、12時から2時間ぐらい解説して、はい、まあ終わりですね、はい、はい、朝のラゾンの撮影終わってからもうすぐ寝た感じなんですか、はい、でもやはりちょっとアドレナリンも出てるんで、はいはい、すぐは寝つけないっていう、やっぱりそうなんですね、そこの勝負でもあるけど、もう今日は比較的すぐ寝て、はい、アラーム前ぐらいにちょうど9時50分ぐらいに起きたんで、あ、そうなんですね、体内時計も
しっかり備わってますということで、はい、まあ、最後密着させていただくんで、はい、お願いします。お願いします。はい、ということで、林良平さんの過酷すぎる一日密着ということで、まあ、監督業から、はい、解説、今回2本目で目がパキパキになってますけど密着してないじゃないですか、僕さ。もうゆっくりやってました。ちょっと、なさないです。で、実際どうでした？いや、本当に、1日っていう区切りが分かんなくなってきて、うん、はずだったんですけど、めちゃめちゃ大変でした。今、解説者の中でも一番じゃないかと言われる、分かりやすく、すごくコアな方にも届く解説されるので、どんな1日をしてる、どんな準備もしてるのかと思って、はいはい、させてもらったんですけど、はい、一言言えば多分過酷だったので、はい、楽しんでます。うん、まあ、楽しみだからね、はい、サッカー好きでやってるので、はい、まあ、これからも林良平さん、SNS もやってるので、概要欄の方から、はい、ぜひ、解説の方もね、たくさんいろんなプレミアだって海外のサッカーだったり日本のサッカーとかシーンたくさん見ると思うんで、はい、ぜひ今の方もよろしくお願いします。この後の流れは、はいはい、この後は、まあ、11時から、はい、で、まあ、12時から2時ぐらいまでここで撮影をして、はい、まあ、今日はオフなんで、まあ、この後ゆっくりしようと思うんですけど、まあ、夜ちょっと会食があって、で明日朝8時半から筋トレをして、うん、なるほど、まあちょっとそこの間少し休み、そうだから今日は早く寝るから、なるほど、早く寝れるという、はい、で明日夜からも東大トレーニングですね。ということで、林良平さん密着でした。はい、本当にありがとうございました。またお願いします。お願いします。